キー E で弾く時の、ダブルストップですけど、まあ最初に、先月やったという、まあ、単純なメロディーでね、これにダブルストップつけていくんですけど、まず第1小節第2小節、さっき言いました、あくまでも人差し指が主音を押さえているということは、これが1ですよね。で最初のメロディーが5、その真横にあるんですね。 5のメロディーから出ます。それが、5と5ですから、ラッキーなこと異次元解放が1です。だからあら変な音ね。これ曲さやね。だから大事なのは自分でその歌を歌ったような感じで右耳を弾くことね。3弦の、6フレット言ったかな、それと2弦のこれで、3度と5で、ほんでその後言うのはメロディーなんですけど、3から、1ね、コード4コードに行きますから、これを雰囲気出してね。でまあ、アイノでもいいですけど。